32強の結果をなんで待つの？もう荷物をまとめて帰ればいい。自力突破がなくなったどころか他のグループ頼みかよ。この内容で32強に行く意味があるのか。日本対スウェーデンで日本を応援しないといけなくなった。過去最高の選手でこの出来なら韓国にとってこれが最後のワールドカップになるかもしれないな。こんにちは、葵です。こんにちは、ひなです。今回は2026年6月25日に行われたワールドカップグループ A の3戦目、南アフリカ対韓国戦の試合前と試合後だけ韓国サポーターと話していくよ。グループリーグが終わっていくね。ちなみに韓国はチェコに2対1で勝ち、メキシコに0対1で負けて現在2位。この試合に勝つか引き分けるとグループリーグ2位でノックアウトステージ進出だね。負けるとどうなるの？同時国開催のメキシコ対チェコの結果にもよるけど、負けると3位か4位に転落しちゃうよ。楽なグループに入ったって抽選会の時喜んでたし、さすがに勝つでしょう。じゃあ韓国サポーターのドユンくんとリモートをつないでいくよ。アンニョン。アンニョン。韓国はもう3試合目なんだね。じゃあ韓国サポーターの試合前の声を聞かせて。任せて。ドユンくん、韓国サポーターって試合前どんな感じだったの？勝ったらノックアウトステージ進出だもんね。めちゃくちゃ応援ムードだよ。韓国代表ファイティン32強以降。ソン・フンミン、怪我せずに頑張ってくれって感じだね。ソンくん大人気だね。やっぱりグループリーグ3戦目だから大事な試合って雰囲気なのかな。そうそう。勝って32強直行しよう。攻撃的に行こう。って言ってる人もいた。南アフリカを倒そう。韓国代表を信じてる。っていう前向きな雰囲気だね。いいねいいね。スタメンを見たサポーターはどう？怒ってる人がかなりいるね。何があったの？ソン・フンミンが先発じゃなかったんだよ。ソン・フンミン選手大好きだね、みんな。俺も見た瞬間、マジでこれ本当かってなったね。韓国サポーターも世界のどの国が首相でエースを先発から外すんだ。ソン・フンミンっているだけで相手が嫌がる選手だぞ。相手が一番負担に感じる選手を先制点が大事な試合で外すのは理解できない。ソン・フンミンがスタメンじゃないことへの怒りがすごいあるんだよね。負けたら3位以下になっちゃうもんね。だからプレミア得点王をなんでベンチに置くんが。ソン・フンミン級の選手をこんな扱いする国は韓国しかない。ソン・フンミンへの冒涜だ。かなり怒ってるね。そりゃ怒るよ。しかもイジェソンもベンチでさ。ソン・フンミンとイジェソンを外すとは思わなかった。ベンチメンバーの方が豪華じゃないかって言われるくらいだったよ。スタメン見てこれ大丈夫なの？って空気が変わったね。じゃあさ監督への不満も出ちゃってるの？めちゃくちゃ出てた。ホンミョンボ監督、これは合ってるのかって疑問の声が多かったし、 AI にスタメン組ませてももっとうまく組むんじゃないかって言われてたよ。最近の AI はすごいからね。それくらい理解できないってこと。あと普通にやればいいのに変にひねったスタメンで名勝ぶるなよって言われてたよ。ここは主力を温存させて勝ってノックアウトステージで本気出しますよって感じ？そう見た人が多かった。本ミョンボ式の駆け引きが始まった。ソン・フンミンと意地の張り合いをしてるんじゃないか。それで勝ってノックアウトステージ行けたら主力の体力回復できていいじゃん。そうなんだけどさ、それだけソン・フンミンの扱いにサポーターは敏感なんだよ。韓国サポーターにとってはソン・フンミンがいること自体が最大の強みなのに、それを自分から消してどうするのって感じ。もしこれで負けちゃったら監督への批判がもっと強くなっちゃうね。かなりね。このラインナップで32強に行けなかったらホンミョンボはアウトだって声はかなりあったね。試合前なのにもうそこまで。試合前だからこそかよ。始まる前に不安が見えたから余計にみんな反応したんだと思う。でも韓国ってソンくんしかいないの？ソン・フンミン以外ではイエンスを使ってくれ。イエンスはどこだ？今日もいないのかって声が多かったね。韓国サポーターから期待されてるんだ。かなり期待されてる。イエンスを連れてきたのに使わないなら何のために呼んだのって感じだよ。ベンチに置いてるのがもったいないんだ。ドイツ人の父と韓国人の母から生まれてドイツで育ち U16 から U21 までドイツ代表で2025年に韓国代表に初招集された22歳だね。そう。しかもソン・フンミン、イエンス、チョギュソンを使ってほしいっていう組み合わせの声も多かったんだよ。なんで使わないんだっていう不満がすごいんだよね。ノックアウトステージに温存してるんだよきっと。そうそう。韓国にとって楽なグループだからノックアウトステージからが本番だもんね。そうなんだけどさ。マー選手のことはいいとしてこの試合どうなるって韓国サポーターは予想してるの？
南アフリカ相手なら4-0で勝てる。このスタメンでも絶対南アフリカを倒せる。南アフリカは唯一バーンリーの控えフォワードがいるくらいで 1,2 戦目を見ると寄せ集めそのもの。南アフリカは主力ミッドフィルダー2人が3戦目に出られない。これに勝てないなら全員サッカーやめるべき。韓国が歴代ワールドカップで当たった国の中で一番弱い相手かもしれない。相手は弱いんだから引き分けや新勝でもダメで実力差で押しつぶさないといけない。韓国サポーターすごい強気だね。それぐらい実力差があるって思ってるんだよね。じゃあ試合開始だよ。試合は1対0で南アフリカの勝利。余裕って言ってたのにまさか負けちゃったんだ。これで韓国は3位になっちゃったね。正直かなり荒れてる。公式が惜しい敗戦って書いてたんだけど、韓国サポーターの受け取り方は全然違ったんだよね。1点差だし惜しいといえば惜しいけどね。惜しい敗戦じゃない。ただ何もできずに負けた。見てて負けたことより何をしたかったのかわからないまま終わった。そんなに内容悪かったんだ。かなりね。本当にこれを見るために1週間待ったのか。韓国代表の試合を見て恥ずかしいと思ったのは初めて。そこまで言われるって相当だね。泣きたい。胸が裂けるようだ。歴代ワールドカップで最悪の試合だ。第三者から見ると最悪の試合は他にもあったと思うけどね。0対1ってスコアだけ見たら接戦にも見えるけど、スコアだけなら惜しく見えるかもしれない。でも韓国サポーターは惜しいじゃなくて当然の敗北だった。韓国サポーターは負け方に怒ってるんだね。南アフリカに負けたこともショックだけど、それ以上に韓国代表が自分たちらしい形を何も見せられなかったっていう失望が大きかった。この内容でどうやって日本とライバルなんだ。日本と比べられるレベルの試合じゃなかった。ヒヒヒヒヒ。ということは監督批判がすごいのかな。敗因の矛先は圧倒的に本名簿だね。解任しろって声はめちゃくちゃ多かった。試合前からスタメンに不満が出てたけど、試合後はそこをさらに怒っちゃったのかな。完全にそう。不安が的中した。監督は何をしたかったのか、作戦が何だったのか説明してほしい。優秀な外国人監督候補を外して本名簿を選んだ結果がこれなら失望だ。ミョンボはベンチでただ見てるだけだった。選手だけが焦ってた。負けてるのに監督が動いてるように見えなかった。選手批判より監督批判が強いの。かなり強い。選手のせいじゃなくて監督とコーチ陣の責任だ。全責任は監督へって感じだった。今からでも解任して32強に行くなら別の監督で行った方がいい。チュニジアが大会中に監督変えたんだからできるでしょって言ってる人もいるんだよね。今から監督探すの大変そう。負けてて時間がないのにバックパスしてるのは戦術なのか。追加時間でも後ろで回してたって怒ってる人もいたよ。負けてるならガンガン言ってほしいよね。1点差で負けてるのに歩いてるように見えた。450分あってもこの戦術じゃ点が入らなかった。それくらい点を取りに行く形が見えなかったんだよね。もう日本でも応援しようかな。しちゃえしちゃえ。他には不満あるのかな。不満しかないよ。南アフリカの守備は背が高いのにそこへクロスを入れ続けてたのが理解できないって声がかなり目立ってた。身長のある守備陣に向かってクロスを上げ続けるのは説明がつかない。ボールを持ってもクロスばかりで、もっとゴールに向かって打てって感じ。クロスの練習だったのか。スター選手がいるチームなのに試合中ずっとクロスを入れてるだけなら何の意味があるんだ。イガーインはネイマールみたいにドリブルしてシュートまで行くべきだった。単調なクロスだけじゃなくて個で崩すとか中央から打つとか違う形の見たかった。不満ばっかだけど良かったところはあるのかな。イガンインには同情的な声が多かった。イガンインだけがめちゃくちゃ走ってた。古文奮闘。そう。イガーインがかわいそうだった。イガーインは顔を上げていい。ボールをとにかくイガーインに渡すのが戦術だったのか。隣にソン・フンミンやファン・インボムがいても遠くのイガンインばかり探してるように見えた。後半に攻撃が上がってこないからイガーインが苦しそうだった。ソン・フンミン選手が途中から出たけど、それについてはどうかな。これは試合後もめちゃくちゃ言われてる。ソン・フンミンみたいなスーパースターは最初から入れておくべきだったって声が本当に多かった。ソン・フンミンはたとえ長く沈黙していても一発があるし、それだけで相手にとって脅威になる。実際後半にソン・フンミンがボールを持つとすぐ3人4人が寄ってきた。4人も最初から使っていれば相手の守り方も変わったんじゃないか。こんな重要な試合で主将を先発にしない人がどこにいるんだ。
で、韓国サポーターにとってはただの選手じゃなくてキャプテンでありエースなんだよ。ソン・フンミンを中心にした戦術を作ってほしい。戦術ソン・フンミン。そうもっと攻撃的にしてソン・フンミンを積極的に活用してほしかった。そういえばイエンス選手も途中から試合出たね。イエンスをなぜ先発で使わないのか、もっと早く使うべきだった。ほら見たことか。交代で入ったイエンスは良かった。使うのが遅いんだよ。ノックアウトステージについてはどう言われてるのかな。そこはかなり冷たいね。この内容で32強に行く意味があるのかって声が多かった。自力突破がなくなったどころか、他のグループ頼みかよ。韓国サポーターとしては自力で決めてほしかったよね。そう南アフリカに負けて、それでも他の結果待ちで32強に行くのはどうなんだ。この組で2敗なら上がらなくていい。運よく32強に行ってもまた惜しく負けるだけだろう。32強の可能性が残ってるって言われても喜ぶより先に失望が出てた。しかも他のグループの結果次第だもんね。そうグループ E と F を待たないといけない。ってことは日本の試合も韓国の突破にかなり重要になるんじゃない？そうだから韓国サポーターからすると、自分たちが南アフリカに勝てなかったせいで、日本対スウェーデンで日本を応援しないといけなくなった。っていうかなり情けない空気なんだよね。日本には2点差以上で勝ってもらうしかない。3位で上がっても相手がかなり厳しいから荷物をまとめて帰ってこい。32強の結果をなんで待つの？もう荷物をまとめて帰ればいい。上がれても冷たいんだね。選手たちはお疲れ様。選手たちは何も悪くない。全ては監督と協会の責任。代表選手たちがワールドカップのために流してきた汗と時間をどうしてくれるんだ。選手だけがかわいそう。選手たちが怪我しなくてよかった。まだ希望はある。ファイティング。歴代最高の選手たちで歴代最悪のスタッフ陣。本当に泣くしかない。韓国代表の試合を見て恥ずかしいと思ったのは初めて。過去最高の選手でこの出来なら韓国にとってこれが最後のワールドカップになるかもしれないな。0対1という結果以上に韓国サポーターにとってはただの一敗じゃなくて納得できない一敗だったと思う。南アフリカ戦後の韓国サポーターはこんな感じだったよ。それじゃあ葵さん、ひなちゃん、どうばトバ韓国負けちゃったね。3位になっちゃったね。韓国は勝ち点3の得失点差マイナス1の3位だね。それって U17 のデータでいくとなかなかギリギリラインだね。そうだね。でも私たちいつもこのデータ見て話してるけど、あまり参考にならないけどね。確かに。でも3位通過のデータってまだこの大会のデータしかないから仕方ないね。あと森保監督は1位を狙っていくみたいだよ。スウェーデンに勝って1位狙っていこう。頑張れチュニジア。それとターンオーバーもしていくみたいだよ。ということは私が好きな選手出るかも。出る可能性あると思うよ。目指せ得点を。じゃあ今回はこんな感じで終わりだよ。ご視聴いただきありがとうございました。スウェーデン戦勝つぞ。ご視聴ありがとうございました。